やっていきましょう。お願いします。やだやだ。今日なんですか。お前の持ち込み企画じゃない。俺の持ち込み企画でいいですか。いやいや、今オリンピックがもうそろそろ始まるということで。今日何日。22です。男子シングルス誰が優勝するかみんなで予想してみてください。みんなですか。いきましょう。じゃあ1位2位当てましょう。1位2位だけ。じゃあ2つやるんでしょ。そう、1位誰、2位誰、1位誰、2位誰、どっちかが1位2位とかじゃない。それが どれが当てないか。あれドロー出てないですか。出てるよ。じゃ見ていいですか。それ進ませて。とりあえずじゃあ、とりあえず第1シードが桃田でしょ。で、桃田が1回戦の倍でしょ。まあまあ予選リーグあるけど。で桃田の次の相手がウンカロンか、インドでしょ。でインド終わった後に確か、ヴィクター・アクセルセンか、まあ、ジョナタンとかがいるってことですね。で、それを抜けたら決勝だと思うけど、下の山が、まあ、結構いろいろいる。結構いますか。まあ、いるんだけど、俺は結構自信ある。自信ありますね。じゃあちょっと中田から。はい、いきます。中田シュート先輩で。よし、桃田さん、チェンロン。1位がどっち。桃田さん。でチェンロンで桃田さん。2個目。わかりました。はい、お願いします。了解です。でそれなんでそう思ったんですか。いや、やっぱチェンロンめちゃくちゃ強い。でも桃田さんは日本人として頑張ってほしい。頑張ってほしいですか。はい、頑張ってほしいって気持ちも込めて。あ、本当ですか。はい。薄いな。じゃあアクセルセン、ギンティン。ギンティン、ギンティンって誰ですか。は二つ目です。桃田さん勝ったべ。桃田さん、ギンティン。ギンティン惜しい。じゃあその根拠ちょっとお願いします。とりあえず根拠。はい、ギンティンはかっこいいんでね。かっこいい。かっこいいではなんか、プレースタイル。最近名前を聞く人なので、なんとなくです。あ、その上の方の選手でってことですか。はい、なんかプレースタイルとかお気に入りとかありますか。見てないです。スマッシュネットをやっぱりお手本にしてやりたいな。はい。で、アクセルセンって言いましたっけ。アクセルセン、まあ強いんでそうなっちゃいました。適当ですね。大丈夫ですか。じゃあ、そういうことで最後タコさんのいきましょう。